伊沢しおりです。皆さんこんばんは、橘理香です。この番組は月曜から木曜までお届けするミニ番組ということで、日々曜日にちなんだ企画をお届けしておりますよ。今回は木曜日ということで、こちらの企画をお届け。もぎたてのフルーツをセクシーに食べる木曜日。バカじゃん。ラジオ誰だ。なんてこった、山田さんからいただいた。山田。はい。なんなの木曜日。なんかそういう星の巡りがあるのかな。なんだ。至ってシンプル、はい。ただただちょっとセクシーにフルーツを食べるだけ。食べるだけ。どうすんだこれ。やってみますか。はい。もぎたてのフルーツをセクシーに食べる木曜日スタート。わあ、いっぱい出てきた。ああ、曲も出てきたこれ。ちゃんとちょそこそこいいフルーツを用意してるからちゃんと食レポしてるよって。何から行きましょうか。何から用意してる。オレンジと柿とリンゴと梨が来てます。全部シーズンですね。どうしようか。何がいい？じゃあリンゴから食べようかな。リンゴ行く？わーい。あ、綺麗ですね。綺麗に剥いてもらいました。ではここまではいいんですね。はいはい。食べますか。食べますか。はい。セクシーにね。刺しちゃうよ。わー、うん。サク。もうエコーかかってれば何でもいいんだよね。そっかそっか。いただきまーす。あー。うん、蜜がすごい。じゃあ、私もいただいちゃおうかな。綺麗。いただきます。リンゴでサクサクって初めて聞くわ。どっちかっていうと、とってもジューシー。次何がいい、リカちゃん。リカ選べよ。ほら、どれがいいんだ。じゃあ、なし。なしや。見た目変わんねえな。なし、ほんと、見た目変わんねえ。いただきます。なんか全部伝水してるっぽいね。ジューシー。おいしい。ダメなんだよ。リッカーのせいで胸がいっぱいだよ。いただきます。おお、美味しい。めっちゃ美味しい。すごく水分。そうね。うん。うん。ほら、すごい水分。いってみます？普通にサクサクシャリシャリ言ってる。咀嚼音。次柿いきますか。ちょっとね、食べ後でまた。いいね柿。私今シーズン初柿だ。はい、おお、いいね。あった、よいしょ。柿いただきます。あー、ん、うーん、おいしい。やっぱ声優さんってすごい。お前も。お前もな。すっごくオレンジ色。オレンジが控えてんだ。またかぶりしちゃったよ。いただくわ。いや、いただいてるんだわ。うん、甘い。スピードなんたらだよ。歯ごたえ。最後オレンジ。ほら、いい匂い。
ただこうかな。いただきます。一口でいける、一口でいける、一口でいける。しおり、しおり、オレンジ、オレンジ、一口でいける。なあなあ、すごい攻め方された。どうなんだ、リッカ。美味しい？大丈夫かな、これ今日。アウトだよ、いろいろ。すごい。あ、じゃあ最後に。これでもうすべて OK でしょ。これは声優だ。ティッシュ、ティッシュ、ティッシュ、ティッシュ。ティッシュ、ティッシュ。もう手が、あ、閉めなきゃ。ということで、今日はもぎたてのフルーツをセクシーに食べる木曜日をお届けしました。ニューギングループプレゼンツ、伊沢橘のるかさるか。美味しいけど、美味しいね、美味しいけど、これ比較的に美味しかったんだろうか。なんとかなるなる。困った、困った途端食べ方が本当にもう、というわけで、今週はこの辺でお別れです。ここまでのお相手は伊沢先生と、立花梨花でした。来週の企画が盛り上がるかも。乗るか乗るか、バイバイ。この番組はパチンコパチスロメーカーのニューギングループの提供でお送りしました。おりますよと、うん、今